クイズです。睡眠ホルモンのメラトニンは日光を浴びるとたくさん出る、抑えられる、どっちでしょうか？答えは後ほどお話しします。こんにちは、シモンです。今回は睡眠改善、睡眠のリズムを取り戻す一日の流れというお話をします。日本人の4割以上は睡眠不足と言われていますが、あなたはどうでしょうか？睡眠不足になると活力が減ってしまう、行動ができなくなってくる、太りやすくなる、決断力が低下する、頭も体も疲れてしまう。それだけ睡眠って健康にとても重要なものなんですね。もしも今太りやすい、集中力がない、優柔不断だ、メンタルが不安定だというのは、ひょっとしたらあなたのせいではなくて睡眠不足が原因の可能性ももちろんあります。少しずつ睡眠リズムを取り戻して、睡眠をより良いものにしていきませんか？睡眠改善をしようと思った気持ちが最初の一歩。行動を続けていけば睡眠は改善されていくので安心してください。僕は9歳の頃から睡眠がまともだった時期っていうのはほぼないんですよね。不眠症で夜明けまで起きていたりだとか、悪夢をものすごい見すぎてしまって寝るのが怖かった時期もあります。現在は睡眠リズムが整っていて、先週までは朝6時に起きていたんですが、現在は朝6時半に起きるようになっています。睡眠のリズムを整えて頭も体もスッキリしていきませんか？目次です。1、日光で睡眠ホルモンはどうなる。2、起床時間を6時から7時に定めていく。3、起床後は自分を目覚めさせていく。4、昼寝を30分未満する。5、カロリー摂取は1日13時間まで。6、強い刺激は寝る2時間前までに終わらしましょう。最後に動画のまとめという流れでお話をします。1、日光で睡眠ホルモンはどうなる。最初のクイズの答えですね。日光を浴びることによって睡眠ホルモンのメラトニンは抑えられてしまいます。睡眠ホルモンのメラトニンが抑えられることによって眠気がなくなっていくんですね。日中の光を浴びることによって睡眠ホルモンのメラトニンが抑えられて、暗くなるにつれてメラトニンが分泌されていきます。昼光でメラトニンを抑えて、夜暗くなってメラトニンが分泌されるようになるので、夜眠くなってくるというリズムが生まれるんですね。夜しっかりメラトニンを出すためにも、午前中は光を浴びてメラトニンを抑えて、夜は光やブルーライトを抑えてメラトニンを出しやすくすれば睡眠の質が上がっていきます。睡眠が改善されていきます。2、起床時間を6時から7時に定めていく。起床時間を一定にすることはとても大切なことです。起きるという一日のスタートを整えれば、一日のリズムが整っていって、夜の睡眠が楽になっていきます。夜だけではなくて朝を整えていくことが大切なんですね。現在起きる時間が遅くても大丈夫です。いきなり6時から7時の間に起きるというのは難しいかもしれませんが、15分ずつぐらい、少しずつ少しずつ6時から7時の間に近づけていけば OK です。むしろいきなり1時間とか2時間とか3時間とか早く起きるという習慣を身につけるのは結構大変なので、少しずつ近づけていけば OK です。最初から完璧、最高を求めるのではなくて、少しずつ今よりより良くなっていくという感覚が大事です。起きられる時間が6時から7時の間に一定になってきたら OK です。睡眠時間が6時から7時に一定になったところで、たまには1時間ぐらいなら多少ずれても OK です。一定しなければ、一定しなければと思いすぎてしまうと、プレッシャーになってストレスになって睡眠の質が下がってしまう可能性があるので、普段は15分から30分ぐらいずれてもいいなという感覚を持ったりだとか、たまに1時間ぐらいずれてしまっても気にしないように、自分を責めないようにしていきましょう。ただ睡眠のずれっていうのは、2時間以上ずれてしまうと睡眠リズムが崩れたり、体の調子が崩れやすくなってくるので、2時間以上は注意してください。例えば学校や仕事に平日行っていて、土日や祝日休みの方は、土日や祝日にいつもよりものすごく長く寝てしまうことってあると思うんですね。僕も学生時代やサラリーマンをしていた時は、平日は7時ぐらいに起きるんですが、土日などの休みっていうのは11時や12時に起きていたんですね。これではやはり睡眠のリズムが整わなくて、メンタルも不安定になってきます。休みの日は昼に起きるというリズムを作っている方って結構いらっしゃるんですよね。これは簡単に言うと時差ボケが起きている状態なので、体がしんどいなぁとなったり、休日明けの月曜日に調子が出なかったりして、しんどいなぁ、行きたくないなぁとなってしまいがちです。社会的なリズムの中で生まれる時差ボケなので、社会的ジェットラグと呼ばれたりしますね。少しずつ起床時間を6時から7時に整えていきましょう。3、起床後は自分を目覚めさせていく。目覚めに大切なのは、
光と腸の刺激と体を活性化させていくことです。光は一番大きなものだと太陽の光ですね。朝起きてカーテンを開けて光を取り込んでいくことが大事になってきます。可能であれば朝散歩がおすすめです。やはり部屋の中よりも外に出た方がとても光を浴びることができます。これはたとえ曇りだとしても部屋よりも外の方がたくさんの光を浴びることができます。もしもカーテンを開けるのがしんどいな、光を浴びることがなかなかできないなということは、セラピーライト、強い光を発生させるアイテムがありますので、こちらを試していただいてもいいです。こちらは YouTube の説明欄にリンクを貼っておきます。セラピーライトがなくても、スマホの明るさを極限に上げたりだとか、電気をつけたりだとか、テレビをつけてみると、光を部屋の中で集めるのも有効です。先ほどのクイズの答えでお話しした通り、睡眠ホルモンのメラトニンが抑えられて目が覚めて眠気が去っていきます。腸の刺激は食事、朝食ですね。ただ朝食を食べ過ぎてしまうと血糖値が上がりすぎたりだとか、体温が上がってその後体温が下がっていくことによって眠くなったりすることがあるので、朝食を食べて眠くなってしまう場合はほどほどの朝食に抑えていきましょう。もしも胃腸が弱かったり朝食がなかなか食べられないなという方は、起きたらコップ1杯、コップ2杯のお水をぐいっと飲んでも OK です。お水を体の中に入れることによって腸を刺激することができます。おすすめは朝食をとることですが、僕の場合はコップ2杯、3杯というお水を飲んで目を覚まさせています。体を活性化させるっていうのはシンプルに言うとストレッチや運動ですね。他にも窓を開けることによって風を浴びたいだとか、室温を変えるというのもありです。エアコンの温度を変えることによっても、エアコンの温度を変えることによっても室温が変わって体に刺激が入ります。小さな刺激なんですが、この小さな刺激によって体が少しずつ目が覚めていきます。軽くシャワーを浴びるのも OK ですね。僕の場合であれば朝起きて温かいシャワーを浴びてから1分ほど冷水シャワーを浴びています。一瞬冷えた体は温まろうとするので、逆に体がポカポカして気持ちよくなって体も動きやすくなってきます。ただ冷水は体が弱かったり慣れていないと風邪をひく可能性があるので注意が必要です。ちなみに起床後コーヒーで目を覚ますのは NG です。体が自然に覚醒しようとする力があるんですが、コーヒーのカフェインの覚醒作用を使うことによって体が自然に起きていくという力が弱まってしまう可能性があるので、朝のコーヒーはできる限りやめていきましょう。どうしてもコーヒーを飲んでしまうなという時は、コーヒーの量を減らしたり回数を減らしたりなどして少しずつ体の自然な力を鍛えていきましょう。できるところからゆっくり始めていけば OK です。少しずつで大丈夫です。簡単なもので言うと、光であればスマホの明るさをマックスにする、腸であれば水を飲む、体の活性化の部分であればエアコンで室温を 2,3 度変えるというあたりが簡単なのかなとは思います。4. 昼寝を30分する。昼寝をすると頭がすっきりします。体も回復していきます。人はもともと1日に2回寝る動物と言われており、昼寝っていうのは体にいいと言われているんですね。ただ朝からバリバリ元気な人っていうのは昼寝を必要としないタイプの人もいるので、朝からとても元気で昼寝なんかいらない、むしろ昼寝なんてできないっていう人は無理に昼寝はしなくてもいいです。昼や夕方から元気になっていくタイプの人は昼寝をすることによって、昼に一旦頭と体をすっきりさせて自分が力を出せる昼夕方以降のエネルギーを蓄えていきましょう。30分未満の昼寝は認知症のリスクを 80% 以上減らすと言われており、脳にもとても良さそうですね。ただ1時間以上昼寝をしてしまうとデメリットが出てくるので、普段は30分未満、体が疲れている時でもできれば昼寝は50分以内に終わらせましょう。もしもなかなか昼寝をするのが難しいなという方は、横になって息を整えるだけでも OK です。昼寝ができれば OK、 昼寝ができなくてもリラックスすればそれはそれでいいよねっていう感じでやっていきましょう。5、カロリー摂取は1日13時間まで。カロリー摂取は朝食から夕食、1日の中でも13時間以内に終わらせることをお勧めします。胃腸を休ませる時間を伸ばすことによって体がより休まってきます。胃腸と健康って結構密接な関わり合いがあるので、胃腸を整えることが健康を整えることにもつながってきます。胃腸の疲れが取れれば睡眠の質ももちろん上がっていきます。寝る前に食べてしまうと寝ている時に胃腸が動いてしまう状態になってしまうので、喉が焼けたような感じがしたり胃腸が気持ち悪くなったり、胃腸が動いているので睡眠でなかなか休まらなかったり寝つきが悪くなったりします。
特に胃腸が弱い、疲れやすいっていう方は空腹時間を13時間、14時間ぐらいに伸ばすと改善されることがあるのでお試しください。僕の場合は空腹時間をしっかり守る守らないによって結構体調に変化が出てきます。朝早く食べて夜遅くまで食べた時っていうのは次の日が結構しんどいことが多いです。疲れが回復しにくいんですね。ただ空腹時間を長くしてしまうと胃がキリキリ痛いという方もいらっしゃると思うんですが、そういった方は病院の先生に相談してみてくださいね。空腹時間を伸ばすことによってガリガリに痩せすぎてしまう人の場合は、食事の時に飲むヨーグルトなどのドリンク系でカロリーがあって栄養があるもので、食べる時間のカロリー量をアップするのがおすすめです。6. 強い刺激は寝る2時間前まで。強い刺激というのは自律神経の交感神経を優位にさせます。興奮するし、行動したくなるし、リラックスできない状態になるので、もちろん寝つきも悪くなってきます。刺激はいろいろなものがありますね。強い運動だったりだとか、光、音などの五感を通す強い刺激などもそうですね。辛いものを食べたり、うるさい音を聞いたり、刺激的な情報を聞いたり、痛みを覚えたり、交感神経が優位になりやすいので、寝る前の2時間以内は刺激を減らしてってリラックスするようにした方がおすすめです。僕は最近23時頃に寝ているんですが、21時前には刺激的なものをやめる。どうしてもやめることができない場合は刺激的なものを減らすという感じでやっています。完璧や最高を求めてしまうとメンタルがしんどかったり失敗する可能性が出てくるので、今よりより良くなっていくで大丈夫です。ちなみに寝る前に空気の入れ替えをすると睡眠の質が上がると言われています。睡眠に二酸化濃度が関わってくるからですね。寝る前に窓を5分程度開けるだけでもいいので、睡眠の質を上げるために寝る前に5分ほど窓を開けてみませんか。動画のまとめです。起床時間を6時から7時に定めていく。起床後は光を浴びる。腸に刺激を入れる。体を活性化させていく。昼寝を30分未満する。カロリー摂取は1日13時間まで。強い刺激は寝る2時間前までに終わらせる。個人差があるので、寝つきが悪い方っていうのはより早く刺激を入れないようにしていくのも手です。少しずつリズムが整っていけば、少しずつ睡眠がより良くなっていくので、少しずつ始めていけば OK です。僕のチャンネルが役立つなぁとあなたが思えば、チャンネル登録をどうぞ。それではまた次の動画でお会いしましょう。